ich, helfe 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 ich. Ich kann schon alles bloß mir helfen, helfe ich, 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 helfe ich. それでは玉田選手の質疑応答に移ります。ご質問のある方お願いします。じゃあよろしくお願いいたします。お願いします。もう完全にねライフのフライ級の体になりつつあると思うんですけど、どうですかフライ級の動きっていうのは。そうですね、なんかあんまりそのスーパーフライの時と減量の辛さとかは変わらないんですけど、まあその1階級下がるっていうことで、まあ、そのよりまあ、パワー重視というか、やっぱりその1個下げてるわけなんで、他の選手よりもやっぱパワーあるんじゃないかなって思います。素人目に見てもやっぱりこの軽量級で 1.5 キロの差というのは結構なものかなと思うんですけども、ご自分ではいかがですか。そうですね、まあ長めに何かその減量をやってるんで、もうダイエット感覚で、まあ、ずっと制限してるって感じなんです。なんで減量は別に全然平気なんですけど、そのやっぱり53の選手とその 51.5 の選手の体つきっていうのはやっぱ全然違うんで、やっぱそこでその差、体の大きさっていうか差みたいなのはやっぱちょっと出てくるのかなって思います。現時点でまあいろいろ試す、すでにもう試されてると思うんですけども、スーパーフライ級の時と比べてスピードとかキレとかってのはいかがですか。そうですね、まあ、実際試合してみないと分かんないんですけど、練習の段階ではそのスピードも落ちずにそのパワーもまあそのままというか、まあ、別に変化なく練習の段階ではできてますね。わかりました。じゃあもう今あれですね、もうこのトーナメントに向かって、まあ、今回の対戦相手の栗生選手、そして、来たるべき決勝は誰、どっちが勝ち上がってくるだろうということを考えながらも調整してるって感じになりますか。そうですね、ずっと試合のことだけを考えて毎日やってます。現時点ではどうですか、もう対戦相手の栗生選手の印象っていうのは。そうですね、まあ、上手くて強い選手だなって思うんですけど、もう今回は、まあ、相手どうこうっていうよりもやっぱり自分がどういう戦いをして、まあ、どういう勝ち方をするかっていうのがテーマだと思うんで、そこを見ていただければなと思います。テーマは自分と向き合うことっていうふうになりますかね。そうですね、もう本当に相手どうこうじゃなくて、もう自分自身の戦いというか、まあ、その
チームと一緒に勝利を取りに行きたいと思います。今回去年の7月以来の一戦になるじゃないですか。はい。で、あの一昨年から昨年にかけても割と、まあ、怪我とかもあって間隔空いたと思いますが、今回は一番これ空いた理由って何になりますか？そうですね、やっぱり、まあ、怪我の完治とかもある、まあ、怪我を治す期間っていうのもあるんですけど、まあ、やっぱり自分を見つめ直す期間というか、やっぱりその前回負けたりとかタイトルマッチ負けて2連敗したりとか、まあ、その自分の何が足りなかったのかとか、そういうのをまあ見つめ直す期間に使ってました。プロになってからのキャリアでは初の連敗でしたよね。はい。やっぱりかなり心に響いてしまいましたか？そうですね、まあ、そもそもずっと無敗で負けてなくて、で最近、まあ、勝ったり負けたりで、まあ、連敗が続いたりして、まあ、何がいけないんだろうってすごい考えたし、そのまあ他のいろんな意見みたいなのもあるけど、もうそういうの関係なくやっぱり自分自身の問題だと思うし、その自分自身に何が足りないのかっていうのをすごい見つめ直したんで、今回はすごいいい動きができると思います。でしたらその何がいけないのか、何が足りないのかっていう部分の答えはもう導き出されたって感じですか？そうですね、やっぱりもう試合に出て、あのもうベルトを取る気でもう毎日やってるんで、もうそこの部分ではもうバッチリです。わかりました、代表から以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。他ご質問のある方。はい、ゴン格闘技の僕です。お願いします。お願いします。まあ、ちょっとその今の話にも通じるんですけども、はい、そのデビュー、ライズに出てきてからそのタイトル取るまでのその勢いみたいなのが、はい、最近ちょっとなくなってしまったような見受けられるんですけども、はい、その原因っていうのを今回見つめ直して分かったということでよろしいですか？そうですね、やっぱり今まではずっともう誰にも負ける気がしなかったというか、なんかもうずっとただがむしゃらにやってきてたんですけど、その一番最初鈴木選手に負けてから、なんかもう鈴木選手に負けてからというか、もうベルトを取ってから、なんかもう負けない戦い方っていうか、もう勝ちに行くじゃなくてもずっと守りの戦いになってて、やっぱそこが根本的に間違ってたと思うし、やっぱり負けない戦いと勝ちに行く戦いって全然違うんで、もうそこが大きく違ったのかなって思いました。前の時にタイトル取った時あたりと比べると、はい、発言がだいぶおとなしめになったんですけども、はい、それは大人になったからなんですか？それは、ま、前あんま覚えてないですけど、どうですかね、まあ二十歳になったんでちょっとずつ大人になってるんですかね。はい、あんま意識してないです、はい、というのも、はい、会見の時に、はい、他の2人ではなんか結構なこと言われたと思うんですけど、はい、あまりこう波動に反応したかったというか、はい、他の2人に比べるとだいぶおとなしかった感じが一生懸命なんで、はい、でまあ何だろう、何かもう言ってんなぐらいの感じで思ってました。自分も逆になんかその16とかの時はそう思ってたし、何かそれ本当に多分そう心から多分思って口に出して、なんか多分それが自信なんだろうなって、なんか懐かしいなじゃないですけど、なんかそんな感じで思ってました。ああはいはい、分かるよその気持ちみたいな。内心ムカつかなかったんですか？いやムカつくというか、やっぱりもう本当に経験だったり、まあ、一番年上っていうのもあるし、そのやってきた相手だったりとか、その経験だったりとか、そのもう練習だったりとか、もうその得てきた環境だったりとか、まあ、やっぱそういうのは全然違うんで、もう
そうですね、なんかもう本当に同じ土俵に立ってないと思ってるんで、もう気にも留めないって感じですね。止まらない。自分の中ではもう優勝して当然ぐらいの自信はありますか？はい、そうですね、やっぱりそのタワレときたい誰々とかそういうのじゃなくて、まあ、前提としてやっぱみんな強いのはもちろん、このトーナメントに出てるんで強いのはもちろんそうなんですけど、でもそのたまるときたいっていうじゃなく誰々じゃなくて、やっぱもう自分の試合を見てもらうような、その会見でも言ったんですけど、もうそのこの階級に僕がいることが魅力だと思ってるんで、それを試合で見せられたらなと思います。その先ほどその一階級下げることで、その自分のパワーが、その一階級上のパワーが生きるというのをおっしゃってますけど、逆に言うとあのスーパーフライのスピードはそのやっぱり違うと思うんですけども、その対スピードに関してはどう思うんですか？相手選手の方がよりスピードがあるかもしれないじゃないですか。いやー、なんかどの階級通しても自分よりスピード速い人をまず見たことがないんで、それなんか逆に体験してみたいです、いるんだったらって感じです。ちなみにあれですね、その、まあ、木下家でも言ってましたけど、階級を落としてもあの53で負けた相手には、やり返しに行くと、気持ちを持ってるって言いますね。そうですね、てかずっと、まあ、正直まあ、あんま考えてない、ベルトを取ることしか考えてないですけど、取った後、まあ、その51でやりつつ別に53の選手ともできるし、その鈴木選手とやった時みたいな感じで、まあ、やりたいやつは結果を残してあの試合を組んでいただければなって思ってるんで、まあ、そこはもう別に、ずっと51の選手でずっと51の看板を背負ってっていう風にやろうとは思ってないです、あんまり。あとあのずっと目標としていたあの、那須川天心選手と戦うというのが、まあ、できなくなってしまった、ということに関してはどう思ってますか？やっぱ正直その負けたことも 連敗したこともそうなんですけど、やっぱそのずっと目標にしてたことが、まあ、なくなったというか、やっぱそこもすごい自分が今回期間が空いたのも大きくて、なんか目標がなくて、なんか 何をモチベーションに頑張ればいいというか、そういうのをすごい考えたんですけど、やっぱり新しい目標を立ててあの進んでいかないとやっぱ話にならないし、やっぱそのここも経験になってくると思うんですけど、やっぱ天心からどう戦って超えることはできなかったけど、その天心から教えてもらったりとか、まあ、背中で見せてもらったっていう部分はたくさんあると思うんで、まあ、そこを自分が引き継いでライズをなんていうんだろう、背負っていければなと思ってます。ありました、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。他はご質問のある方大丈夫ですかね？はい、大丈夫です。はい、では質疑応答終了し、田村選手の公開練習を終了します。ありがとうございました。ありがとうございました。